この12日間論戦を振り返ってみると、憲法を守り抜くと訴えた候補者は私清水忠やはり1人だけでございました。自民党は憲法改正草案を出し、自衛隊を国防軍という軍隊にすると書いています。軍事裁判所を設け、戦争に行かない若者を軍法会議で死刑にするといったのが自民党の議員ではありませんか。憲法調査会ではすでに徴兵制の研究まで行われようとしている。集団的自衛権、秘密保護法、いずれも日本を守るためのものではなく、アメリカと肩を並べて海外で自衛隊が戦争する国づくりの地ならしに他ならないのではないでしょうか。憲法9条解釈で変えて自衛隊の若者を戦地へ赴けば命を流すのは誰ですか。総理大臣ではありません。国会議員でもありません。若い人たちの命が奪われる、それが戦争ではないでしょうか。日本国憲法第9条を生かした平和の枠組みをこの北東アジアにも拡大しようではありませんか。皆さん、尖閣諸島をめぐる中国との対立、北朝鮮の拉致問題、いずれも大切な課題ですが、戦争で解決することなど絶対不可能なんです。だったら国際社会の協力も得ながら徹底的に話し合い、平和的外交の努力で解決するしかありません。それを進めるためにはアジア諸国との信頼関係の醸成が必要だったら、あの侵略戦争を正しかったというような靖国士官の安倍政権ではできないのではないでしょうか。どうぞ皆さん、今度の選挙は子どもたちに二度と武器を持たせて戦場に送るような戦争する国づくりにしてはいけないという選挙です。日本国憲法守ろう、この声をこぞって日本共産党と清水忠に託していただきますようよろしくお願いを申し上げます。